はい、2016年ツルトレーダーのバイナリーオプションにおいて、世界一になり、1億円近く投資をしておりました半間陽先生です。バイナリーオプションのと FX の投資の戦略方法 を研究に研究してきておりまして、だいぶ進んでまいりました。事実上は妨害がなければ妨害がなければということはありえませんけれども、妨害に対して、対抗できる力があれば無限に稼げるという現状ですね。まだね、完璧でもないんですけども、たまに調子がいいような感じのね、分析方法が出てきたんですけれども、永遠にね、年金で食っていく金はありますから、最低限はありますから、稼ぐ方法を見つけ出すということでね、コンピューター分析の演算式ですね、いろんなものを発明してきました。でですね、うまく勝てればですね、妨害でね、勝てる力を持てれば、稼ぐ方法を見つけてですね、稼げるんじゃないかというようなことですね。人間全員からの妨害、有能生物、本物の貴族なもんですから、必ず人間全員が妨害してきます。それだけじゃなくて、宇宙生物、私の敵である人間よりか頭のいい上の宇宙生物もたくさん敵がおります。それと一緒に人間は絡んできますから、大変ですが、人間は特攻隊、知恵が低いですから、宇宙生物と比べてね、それと同時に動く場合は、人間は特攻隊だけということで、全員全滅しようと動くわけですね。ですから、慎むかもしれないわけですね。そういう意味でね、うまくね、危ないことがないように、ですね、理論で戦争をね、抑えて動かないといけないということですね。人間はね、話したり聞いたりすることはできないんで、まだ知恵が足らないんで、真似することはするんですけれどね、上の知能の動きによって、戦略によって特攻隊としてね、全員は動くということはいたします。ですから、その動かす上の生物に話すわけで、人間には話も通じないし、通じませんから、全く意味わかんない上の生物の話ですから、意味は 1% も分かりません。ですから、その私の人間よりか頭のいい敵である宇宙生物に対して話をしてですね、揉め事がないようにしないといけないわけですね。人間に対しては話は通じませんからね。で、人間よりか上の生物はちょっと低いんで、話が私よりか低いんで、話は多少ね、通じやすいということはあるんですね。そういう意味でですね、インジケーターの開発がですね、進めて、おりましてですね、で、
ちょっとね、良いね方法なのかということでね、今見られたんですけれども、ちょっと、ね、やばいかなということでね、情報伝達はねちょっと悪いのがちょっとたむろしすぎて、全体から宇宙生物と人間が絡んできて、今ちょっと危ないんじゃないかなということがありますのでね。で、なんかめちゃめちゃ危ないんですね、脅しが来るんですけども。単純に、爆弾でしょうかね。核爆弾でもこっちの方に落とすぞっていうので、人間が入ってきてるようですね。うまく抑えながらやるんだけども、人間ってそれしかやんないんですね最近ね。その脅しでやるんだったら、その爆弾を落とすぞということでね、仕事の妨害が入ってます。でこれ人間全員がそうやっていくんですね。人間たちはね、特攻隊だから関係ないんですよ。ね、そういうことで、死んでも全然関係ないですね。福島原発もそうなんですね。僕はこっちの方に近い方向で、福島の方に東京からねやや近いんですね、いるもんだから付け火してきましたけれども、あれは事故じゃないんですよ。私がこっちにいるんで、本物貴族が私がいるんで、世界の人間と東京の閣僚がね決めて、たちが決めてですね、特攻隊としてねやった付け火の犯罪なんですね、福島原発はね。まあそんなような東海村もそうですね、まあ、もっと近くてですね、そういうような、まあ、実